はい、こんばんは。今日も始まりましたボスタイム。皆さんいかがお過ごしでしたでしょうか。はい、9月に入りましたね。入ったというかもう15日なんですけど、先週すいませんね、なんかラジオね、この番組先々週とかな同じ内容でなんかかかってたみたいで申し訳ないです。ちょっとねまあいつもね編集してるんですけど、ラジオの番組ね、こちらのちょっとトラブルがあったみたいな感じで、同じね先々週流したやつがまた同じように流れてたと、申し訳ないですね。ちょっとなんでそうなったかっていうのをちょっと今調べてるとこなんですけど、本当に申し訳ありませんでした。はい、今日はですね、まあ、9月に入って、まあ、今日15日のね、分の収録なんですけど、そうですね、今日まあちょっと毎回ねいろいろ何をね、話そうかっていうふうにちょっと考えてはいるんですけど、今日はね、今日はちょっと車についてね、まあまあ僕この番組結構車の内容多いですよね。まあカーライフね、についてねお話したいと思います。まあ、車についての情報ね、結構まあ結構何回かねやったんですけど、まあまあ結構好評で、まあまあ好評というかね、まあいい情報をお伝えしたいなっていう部分でね、ちょっと皆さんにねお伝えしてるんですけど、すいません、今日喉の調子が悪いですね。申し訳ないです。もともとねちょっと喉の方あんまり強くないんですけど、はい、今日はね、カーライフについてねお話したいと思います。まあ最近ね煽り運転とかね結構ね取り上げられてますよね。まあまあ最近なんでねそれがね結構取り上げられるようになったかっていうのはね、やっぱり車載カメラね、カメラがね車やっぱり普及していいカメラがね結構今安価でできてるんで、まあそれがね車に付け出す方が多くなってね、まあそれからまあ動画で撮影されたりとか、やっぱり撮影されることでねそれが表に出やすくなってる、まあ今のねデジタル、まあネットの環境とかね、そういうのもあったりとかして、まあ煽り運転とかが結構まあ煽り運転とかね結構昔からね結構あったとは思うんです。まあまあ結構大阪でも、私大阪にいる時もね結構やっぱりいろいろありましたけど、はい、まあ今はなんでこんだけ取り上げられてるかっていうのは、やっぱりね動画撮影が可能になったね車に車載カメラでね、それが普及したせいもあってね、やっぱりこういうネットに上げるみたいな、撮影されてるみたいなね、そういうのがあったりとかして、やっぱり全国的にねそれが結構取り上げられてるかな。まあこれね日本だけじゃなくてですね、やっぱり世界各国でねそういう風な状況が起こっております。はい、まあでも何でしょうね、まあ、車社会、まあ、車運転してる人ね、まあまあ車は車の社会なんですけど、車運転してたらねやっぱりまあ仕事を、まあ、働き出してね社会に出るのと同じでね、車を運転したらね、まあ、車の社会にね溶け込んでいくことになるんですけど、まあそうですね、やっぱりいろんな性格な人、性格を持ってる人もいらっしゃいます。短気な人もいれば、のんびりタイプの人もいればね、本当にいろんな人います。まあ、そういう方々がですね、自分の車をね同じ道をね、同じ道といいますかね、道をいろんな方々、いろんな性格の方々がやっぱり走るわけなんですよね。まあそんな中でね、やっぱり性格も違えばね、いろんな方々本当にいらっしゃいます。まあそこをね同じように走るわけなんでね、やっぱりどうしてもね、走り方とかマナーの悪さとかね、スピードのやつで出しすぎとか、本当に危なっかしい運転とかね、そういうのがあったりとかしてね、やっぱり
カー車社会のね中でね、やっぱりあの結構この格差があるって、格差っていうかあの開きがある、その本当にまあ女性と男性でも違いますしね、うん、そういう部分でも結構運転の差もあります。もちろん運転の技術の差もありますよね。まあ、そういう差の中でね、やっぱりイラつく人もいれば、まあ、それがね煽り運転に出たりとか、うん、やっぱりそういうのが結構あるんですよね。はい、まあこれね、でもやっぱりあの性格はねなかなか治るもんでもないのでね、やっぱりそういう人は本当にいらっしゃいます。まあそういう、まあもちろんそういうふうにされようと思って多分煽り運転とかね、される方はされるつもりでもないのにされてるっていう感じも結構多いと思うんですよ。まあ、本当にね、立場変わればね全然見方も変わるし、ね、気持ちも変わってきますし、本当にそういう感じになると思います。これまたあのなんていうんですか、よくね車ハンドルを握ったら、ね、性格が変わるとかありますよね。まあ、これもねはっきり言ってやっぱりありますよね。普通おとなしいのあれなんかハンドル抜けて結構早いな、あのなん飛ばすなとかね、やっぱそういうのもありますよね。まああのあるルールの下でね、やっぱり車を運転してもらうっていうのが車社会の中でね、やっぱり車を運転するっていう形なんですけど、なかなかそのルールを守らない人もいらっしゃいます。本当にいろんな方々いらっしゃいますよね。まあそんな中、そういう車社会の中でね運転する人は運転していきます。まあ、そんな中でね、まあ、煽り運転に合わないようにしよう、まあ、結果そういう思いがあっても煽り運転あったりする時ってやっぱりあるんですね。もちろんそういう方がやっぱり走っておるわけですからね、特に男性の方はね結構多いかもしれませんね。女性の方はね、なんていうんですか、まあ煽り運転なんかする人はほとんど男性なんですよね。女性の方はまあ、ほぼいないんじゃないですかね。はい、まあなんでね、女性いないんですよねこれね。男性はいると、まあ男性でもね煽り運転なんか多分女性にはあんまりしないんじゃないかな。男性は男性にすると思うんですよね。まあ女性にする方もいるんかな。はい、まあそういう形でしょうね。まあそうですね、結構やっぱりね危険な方も多いのでね、煽り運転とか皆さんもね、そういう風にならないようにね注意してください。僕そうですね、思うんだけど、なんていうんですか、やっぱり撮影されてるっていうのが分かったらね、なかなかねこの時代なんでそれもしないと思うんですよね。まあスマホでこういう風に撮影してるとかだったらなかなかね手も、あ今またこれで撮られてやばいなっていう形で、まあ、そういう部分でね、ねなんかカメラついてますみたいなね、そういうのもあっても結構なんていうんですか、あ向こうにね、カメラついてますよっていう風にね伝えることができるんでね、それもちょっと妨げてくれるんじゃないですかね。はい、まあ、そういうのとかね、まあでもどっちにしてもそういう人とはね出くわしたくないですよね。まあ普通にね走ってたらなかなかねそういうふうなのに、そういうふうなねことに出くわすことは多分あんまりないかなと思います。はい、まあただね、なんていうんですか、わざとそういうふうにやってないんだけど、なんか相手からしたらねそういうふうになってるみたいな、やっぱそういうのもある時もあるんでね、こればっかりはね本当に難しい状態ですね。まあただ車ね、車ってでもね、まあ、沖縄の方やっぱり持たれてる方結構いらっしゃると思うんですけどね、まあ家の部屋と違ってね、車の空間っていうのをね本当に自分が自分らしくいれる空間でもありますしね、まあ一人で乗ってる時はね本当になんていうんですか、なかなか車でしか味わえない空間といいますか、部屋とはまた違うね、空間になりますよね。
まあ、そんな空間の中なんでね、やっぱり気分よくね過ごすことが一番ですよね。まあ、そういう一番ね、本当に気兼ねなくね、自分らしくね入れる空間でね運転っていうことをしているにもかかわらず、やっぱそういう目に遭うとやっぱ辛いですよね。まあ、本当はね気分よく車を運転するのが一番です、ね。まあ、そのためにはいろんなね、ことも考えながらね運転しないといけないなっていうのもありますよね。はい、まあまあ今日ちょっと車のね情報をちょっといろいろね皆さんにお届けしたいなと思います。まあ、前もねこういう話したこともあるとは思うんですけど、まあなんでしょう、車、そうですね、皆さんどうですか、車最近は新車買われてる方ね多いと思いますけど、まあまあ昔よりはね結構買いやすくなってるんかな、今はね乗るだけセットみたいなねそういうのもあったりとか、結構乗りやすい時代になってますよね今は、うん。まあそう購入しやすい時代かな、うん。まあそういうのもあってね新車を購入される方も多いと思うんですけど、大体ですね車の寿命って皆さんどのぐらいかご存知ですか。結構ね大切に持てば車って長く持つんですよ。はい、まあ走行距離で言ってもね30-40万とかね、まあタクシーなんかでしたら60万キロとかね普通にやっぱり走りますもんね。まあそんだけね性能も良くなってねエンジンの精度も良くなってるのもあるんですけど、はい、まあ、結構持ちます。ただ車を長く持たそうと思うのであれば、やっぱりエンジンオイルの交換とかオイルエレメントの交換ですよね。これをねしっかりやらないとね、いいどんなにいいエンジンであってもね長く持たすことはできませんね。なのでまあ車をね長く持たそうと思うのであれば、やっぱりその辺ですよね、まあ、心臓部、エンジンの心臓部です。エンジンといったら車のエンジンはね心臓部ですので、そこをねちゃんと手入れするね。やっぱりなん皆さんなんでエンジンオイル、まあこれそうですね、男性の方は結構知ってるかな、まあね知ってる方もある、まあなんでエンジンオイルって変えないといけないのかなっていうのが多分あると思うんですけど、まあもうごめんなさいね、分かってる方もいらっしゃると思うんですけど、エンジンオイルなんで変えるかね、基本エンジンっていうのは金属でできてるんですよね。はい、まあ、金属っていうのはまあ熱ね、金属、まあ、エンジンね、ガソリンを送り込んでプラグでね火をつけて爆発させて点火してピストンっていうのが動くんですけど、まあそれ動きましたらね、まあいろんな部品がね重なって金属がね、歯車とか歯車っぽいやつとかね、そういうのもあって、まあそういう機械がね、機械という部品がね絡み合って初めて車を動かす動力になるんですけど、まあそれが一つにまとまったのエンジンなんですけどね、まあそのエンジン、まあねもちろんその機械が動くんですけど、まあその機械が動いた時にね熱持ちますよね。はい、まあ、その熱をね、熱を抑える役目とね、機械のね、機械かその部品のね、摩擦を低減する、まあ、そういう部分でねエンジンオイルっていうのは必要なんですよね。はい、まあまあこういう情報をねまたちょっとこれからお伝えしたいと思います。では今日のソング1曲目、稲垣潤一で、ちょっとお待ちくださいね、すいません申し訳ないです。ですね、はい、すいませんでした。今日懐かしい曲ね、ちょっと邦楽でいきます。今日の1曲目、稲垣潤一でドラマティックレイン。
はい、今日の1曲目、稲垣潤一でドラマティックレインでした。はい、今日はね、カーライフ情報をね、はい、伝えております。ね、車の情報、まあ先ほどのね続きになるんですけどね、まあエンジンオイルね、ちゃんと変えたらね、結構あのエンジンは長も、車は長持ちしますっていうことなんですけど、まあ、基本ね、車を長持ちさせようっていうことを考えますとね、まずあの2つと言いますか、ちょっと 2つにね、ちょっと考えないといけないかなと思います。まずあのね、車、まあタイヤもそうなんですけど、ボディ関係ね、それとエンジン関係ね、まあその辺に分かれてきます。でエンジンはね、結構やっぱ車にとっては心臓部なんでね、はい、まあちゃんとね、メンテナンスをしてね、長持ちさせる。まあエンジンが動かなかったらね、車は動かないのでね、なのでエンジンはちゃんとあの動くようにしとく。まあ基本ずっとね、まあ何十万キロね走る、もともとはエンジンなんですけど、まあ、これがなんでね、走行距離が長く持つか、持たすことができるかとできないかっていう部分はね、やっぱエンジンオイルの交換はちゃんとできてるかできてないかってことなんです。まあこの部分をね、まあ知ってない、まあ、知ってる方はね、しょうもない話すなっていうことになるかもしれないですけど、まあ知らない方ね、女性の方も多いと思うので。基本ね、エンジンオイル、まあエンジンはね、機械といいますか、メカが動きますよね。基本あの金属なんで、その中でね、金属が動いて運動すればね、金属同士がね、動いて、やっぱり摩擦で熱が出ます。まあその熱、金属は熱を帯びたらですね、膨張するんですよね。はい、よくね、エンジンオイルが切れたりとか、ラジエーターオイルが漏れてね、オーバーヒートとかありますよね。ね、ボンネットから煙、まあ、最近少ないんですけどね。あれは結局エンジンが、まあ、ラジエーターのオイル、冷却水っていうんですけど、クーラントね。あれは、エンジンの、ピストンっていう動く、一番激しく動くところがあるんですけど、上下にね、そこをまあそこすごい熱持つんですよね。そこを冷却するためにそのラジエーターがっていうのがあるんですよ。でラジエーターにね、よくクーラントラジエーター水ね入れるんですけど、まあそれを結局ね、皆さん車の前によくダクトありますよね。穴が開いてるところ、まあそこからね、フレッシュエア、まあ、風を、ね、当てて、でそのラジエーターに当てるんですよ。でそのラジエーターとエンジンをそのクーラントっていうのが巡回しております。まあ、巡回しながらね、冷たエンジンで温まったのをラジエーターに持って巡回させて、そこで冷やす、まあ、そういう形でね、そのクーラント、まあ、冷却水をね巡回させてエンジンを冷やしております。まあ、それがね、まあ古くなったりとかしたら、やっぱラジエーターが液漏れとかしたりとかね、まあ、それでよくオーバーヒートとかします。オーバーヒートとかしてね、やっぱりオーバーヒート、なんていうんですか、冷却水がないまま走ってしまったら、結局エンジンが熱でね膨張してしまってね、結構きつい、もう膨張したらやっぱりあんだけね、部品がね、組み込まれてなってる分、やっぱ膨張したら動かなく、すごいきつくなってね、動きにくくなるんですよね。まあそういうのがあってね、オーバーヒートしたらエンジンがパンになったりする時もあります。なのでオーバーヒートをさせないようにしないといけないんですよね。はい、まあ冷却水はそういう風な形になります。まあそのメカをね、スムーズにちゃんと潤滑させるようにねするのがこのオイルなんですよね。まあオイルにもね、いろいろ種類もあって、まあ、いいオイル、やっぱいいオイルは高いですよね。まあそのオイルっていうのは結局しゃぶしゃぶのね、水ではなくて、こう指でやっても結構しゃぶしゃぶの、しゃぶしゃぶっていうのはドロドロしたオイルなんですけど、これがまあ新品の時のオイルドルとかでしたら結構ネバネバネバしてるんですけど、
これが、例えば走行距離をね重ねるごとにね、やっぱり、そのメカのね間で結構オイルが潰されるんでね、はい、まあそれで潤滑させられるんで、ならやっぱり結構最初の粘り気がね結構水っぽくしゃぶしゃぶになってくるんです。そうなってきたらね、オイルのね質がちょっと落ちてる状態になります。はい、まあ摩擦ね、そのメカの摩擦、部品の摩擦、金属の摩擦、そういうのをやっぱりねちょっと滑りを良くする部分が衰えたりとか、やっぱそういう風になってきますよね。まあ、そういう風になるとね、やっぱり金属疲労とかね、金属にとってあんまり良くないんですよね。はい、まあですのでエンジンオイル交換はちゃんとしましょうっていうのはそこなんですよね。はい、まあそれもそうなんですけど、よくね5000キロ4000キロ、まあ僕は3500ぐらいでいつも変えてますけどね、まあまあ5000ぐらいで変えてもらうのも一番いいのではないでしょうか。あとエレメント、オイルエレメントってありますよね。はい、まあ、このエレメントはどういうもんかと言いますと、この先ほどの、ね、エンジンオイルが潤滑しますよね、エンジンをね、まあそのオイルを回すんですけど、その途中にねそのフィルターっていうのがあるんですよね。はい、でそのフィルターで基本そのオイルには鉄粉と、鉄粉ではないか、金属粉がね結構出るんですよ。メーカー同士がね結構摩擦で動くんでね、それをオイルに混ぜて出てくるので、それをキャッチするね、不純物ね、不純物、まあゴミですよね、金属粉とかね、そういうのをキャッチするのがこのエアフィルター、エアフィルターじゃなくてオイルエレメントになります。まあ、そこでねゴミをオイル、エンジンオイルに出たゴミをねちゃんとキャッチしてくれる、まあこれをね、エレメントをね変えないと、ゴミが溜まったところを新しいオイルを潤滑させるわけですからね、せっかく新しいオイル入れてるわけですから、やっぱりエレメントもね新しくね変えてほしいですよね。じゃなかったら汚いゴミが溜まってるねエレメントで新しいねオイルをやるわけですから、あんまりいいことないですよね。はい、そういうふうになります。まあそれをねちゃんとやっておけばね、エレメント、まあエレメントはそうですね、オイル交換2回ぐらいね、2回オイル交換2回に1回ぐらいでいいかな。はい、まあまあ基本はやっぱりエンジンオイルの交換もねちゃんとやった方がいいと思います。はい、そうすることでねやっぱり心臓部ですよね、はい、エンジンね、そこはやっぱり長く持たすこともできますしね、うん、やっぱりまあ、綺麗な血を入れるっていうかね、ちゃんとした、ちゃんと綺麗なね、血液をね入れるような感覚でね常にやっとけばね、車の心臓部ね長い間使える形になります。本当にねそれをちゃんとやってたらね、車のエンジンって結構持つんですよね。はい、100万キロとかもうやっぱりタクシーとか本当あるんですよ。トラックとかも本当に普通にね結構100万キロとか超えてるのも結構あったりとか、やっぱり結構持つんですよね。まあそんだけね精度がいいエンジンになってきてるかなっていう部分もあるんですけど、本当にね持たし方次第では持ちますってことです。まああと沖縄は結構やっぱり本土に比べたらね、車のね寿命を待たそうっていうの結構やっぱり本土に比べたら結構厳しいのもあります。まあなんでかというとね、まあ先ほどねエンジンの部分まあはねああいう風に先ほどねお伝えしたようにね、やればね結構持つんです。今度ボディがねここがくせ者なんですよね、沖縄の場合は。まあなぜかというと、やっぱり沖縄はね島国、海に囲まれてるわけですから、やっぱり塩害ですよね、塩。まあ普通に置いててもねやっぱり塩水は常にね飛んでますし、まあスコールも多いしね、まあそれもそうなんですが、台風もあったりとか、やっぱり常にね、まあ湿気がねやっぱりあるので沖縄の場合は、
まあ、そういう意味でもね、やっぱりあのボディが結構得られますね。はい。まあそうですね、やっぱり安い、まあこんなん言ってあれですけど、安い軽自動車とかっていうのはやっぱり塗装とかもね薄いんですよね。はい。まあ最小限に塗装されてるね。なので例えばドアの内側からね錆びてきたりとか、うん、結構ボンネットの裏側から錆びてきたりとかね、やっぱそういう風なのが多いです。で一度錆びたらね、もう錆びっていうのもそのまま錆びていきますからね。はい。まあやっぱり沖縄の場合は結構その錆びがね結構きついですよね、塩害で。錆びやすいね。なのでやっぱり台風の後はちゃんとねできるだけ早く洗うとか、まあ定期的にやっぱり洗車っていうのはねやった方がいいですね。まあ普通に走ってても塩はかぶってるわけですからね、うん、まあそういう意味ではね何て言うんですか、きれいな水洗車をね定期的にやった方がいいです。で撥水コートもねちゃんとやっておけばな。まあもちろんガラスコートとかねやったら一番いいんですけど、まあガラスコートにもいろいろありますからね。はい。まあそこもちゃんとね研究が情報を集めてねやるっていうのも大事ではないでしょうか。まああと沖縄、そうですね、日差しがやっぱり強いんですよね。やっぱり日差しが、紫外線直射日光がやっぱ当たる分ね、塗装は結構沖縄っていうのは結構きついんですよね。まあたまにねやっぱり透明のクリアがね剥がれてきたりとか、新車も長いこと乗っていたらやっぱそういう風にもなったりしますよね。まあなのでね大切、やっぱり好きな車ですからね大切に乗りたいですよね。まあボディはやっぱり洗車もちゃんとやる。まああと何ですか、最近の車はヘッドライトありますよね。昔はヘッドライトはガラスだったんですよね。今はプラスチックになってます。ポリカーボネートっていう素材なんですけどね。はい、それでできております。で基本プラスチックっていうのは、まあ、呼吸もするんですけど、やっぱり紫外線に基本弱いんですよね。皆さんまあまあただ今のねやっぱりデザイン、車のデザインがね結構凝ってきてるためにね、ガラスでは成形できない形になってきてるので、プラスチックだからこそ、今のデザインにも対応できるっていうのもあるんですよね。まあそういう意味でもねプラスチックになってきてるんですけど、まあやっぱりプラスチックのヘッドライトってやっぱ紫外線とか太陽には弱いんですよね。まあ特に沖縄のね直射日光には結構弱いです。皆さんやっぱりね何年か乗られてたら結構ヘッドライト黄色くなったりしますでしょ。あれは結構表面が汚されてるんですよね。はい。まあ僕らでもねやっぱりできるだけ、はい、日光に当てないように、例えば車を止める時でもですね、透明のまあ色付き、例えばテールレンズとかね、テールランプのレンズが赤とか、ああいうのはねそんなに何て言うんですか、まああれも色変色するんですけど、透明のヘッドライトとかでしたらやっぱり黄ばんできますよね。まあそういうのはやっぱ目立ちますから、焼けないように止める、火に当たらないような止め方ね、太陽とは別反対側の方向に止めるとかね、やっぱそういうふうに気を使うことでも全然変わってきますよね。はい。あと何て言うんですか、例えばね車を止める時でも、ね、駐車場を止める時でもできるだけぶつけられる、ね、確率が低いように止める、まあ、例えば、ね、やっぱりボロいというか、あんまり綺麗に扱ってない車の人は結構やっぱ扱いも荒いのでね、ドアでぶつけられたりとかね、結構運転も荒い方多いですよね。なのでそういう車の横には止めないとかね、できるだけ端っこの方に止めるとかね、やっぱりそういうちょっとしたね気遣いも大事ですよね。まあ自分一番自分が気を使ってるのに、ね、相手から
されるっていうのは一番嫌ですよね。せっかくこういうふうに気づく、なんでこういうふうにされなあかんのっていうね。自分が避けたくても避けられないとかね、やっぱそういうのもあるのでね。まあだから例えば駐車場に止める時の止め方とかね、隣とひっつきすぎてないかとかね、太陽にあんまりヘッドライトが当ててないかとかね、当たってないかとか、やっぱそういうのもね、ちょっとした部分をちゃんとね気を使ってねやればね、車にとってね優しい対応になると思います。まあ本当にね、やっぱり思いません？車って結構高い買い物なんですよね。まあある意味ね、人生において一番高い買い物ってなったらやっぱり家とかそういうのになりますでしょ。その次に、まあ、家買わなかったら何が高いかってやっぱ車ですよね。まあ結局車って結構高い買い物なんですよね。まあそんだけ高い買い物をするわけですけど、やっぱ大切に乗らないといけないと思いますしね。また買ってやっぱり毎日ね乗るもんなんでね、やっぱそういう意味ではね、大切に扱ってほしいなと思います。まあ本当にね、扱い方次第ではね結構沖縄でも長く持たすこともできるとは思います。まあ、本当にね、自分、そうですね、自分の友人でもね結構やっぱり几帳面でね、古い車なんですけどすごい綺麗に持ってますね。もう本当に手入れ次第ですね。もうやっぱり彼はそうで、まあ僕もそうなんですけど、やっぱり週に1回ぐらいは洗車をしたりとか、まあ1週間分のね汚れを落とすみたいなね、そういう風な感覚でねやったりしますね。あと洗車する時なんですけどね、日差しが、これ洗車のコツ、じゃあお教えしましょう。洗車のコツはですね、まず日差しが強い時は洗車はしない方がいいです。なぜかと言いますと、やっぱり水滴がレンズになってね、太陽でね結構塗装を焼いたりとかね、結構そういう風になったりもしますね。完璧に拭き取ることもできないのでね、やっぱり日差しは避けてね、ちょっと屋根があるところとか日に直接当たらないようなところで洗車ができるんだったらいいんですけど、直接日差しが当たってるような時はね、できるだけね洗車はやめた方がいいです。まあ、夕方とかちょっと日差しがあんまりないとか、朝早くとかね、そういう風な時はいいと思います。あとやっぱり皆さんね、結構なんていうんですか、車の表面ボディね、上本当に上の方ですね、気にすると思うんですけど、車って上の方は、上とか横の方はボディはね、やっぱ塗装されてますでしょね、なので結構塗装されてるので、あんまり、傷とかがあったら別ですけど、塩がかぶってもあれなんですけど、一番ね錆びるのが早いところは実はねそこではないんですよ。どうだと思いますか？それはですね、アンダーなんですよね、車の裏側ね、そこはね結構錆びてくるんですよね。アンダーカーコートをね沖縄の場合されてるんですけど、やっぱりそれでもね、なんていうんですか、パーフェクトではなくてですね、でやっぱ走ってますでしょ。走ってたらやっぱりゴミ、いろんな石ころとかそういうのを車タイヤで踏んでるんで、そういうのがやっぱり下に当たるんですよね、あちこちに。で当たってるので、そのコーティングも剥げたりとか、ね、そこから錆びていったりとか、やっぱそういうのが結構あるんですよね。であと何て言うんですか、上の場合はね、塩をかぶった塩をねちゃんと水で流すこともできるんですけど、裏側ってなかなかできないんですよね。そういうのもねちゃんとできるように、最近はですね、沖縄でも2、3箇所かなあるんですけど、ちゃんと車のねアンダーもね洗車してくれるような洗車機があるところがあります。そういうところを見つけてね、下もちゃんと洗車をする
ようにしたらいいかなと思います。まあ、そういうのとか、あとあの撥水コート、ね、洗車して撥水コートたまにボタンあるでしょ。あれも結構いいんですよ。まあ、なんでかと言いますと、あれをすることでね、基本水滴が溜まりにくい、ね、普通だったら水滴がポーン溜まるんですけど、それをすることで溜まりにくくなります。はい、まあ、それであの結構水が飛んだりしますんでね。はい、あとあの洗車した後はですね、まあ僕はね、洗車した後30分ぐらいはねドライブします。ちょっとあの飛ばし気味っていうかね、ちょっと走らすような感じでね。まあ、なんでかと言いますと、やっぱりあの風でね、あの洗車して拭き取れないかったところの水滴ってやっぱ残ってるんですよね。この隙間から隙間、車の隙間とかね、そういうのをちゃんとね、あのその走行してね、ちゃんと水気を飛ばす、ね、そういう風なのも心がけております。まあ、そういう風な、ね、気遣いもしていけばね、ちゃんと車は大切に乗れると思います。では今日の2曲目、稲垣潤一で夏のクラクション。
はい、今日の2曲目、稲垣潤一で夏のクラクションでした。すごいね、雰囲気ありますよね。大好きな歌です。はい、今日はですね、カーライフ、ね、車についてねお話しておりますね。そうですね、先ほどどこまで喋ったかな、ボディの洗車ですよね。洗車ね、結構でも大きい、そうですね、まあ本土の人よりは多分沖縄の人は洗車好きかなと思うんですけど、はい、まあまあでも今ね、洗車機もすごいね、質が高い洗車機ね、昔はあんまり、まあでもやっぱり何ですか、洗車機もやっぱり新しい洗車機が入ってるところはいいですよね。やっぱり人気がある、新しい洗車機が入ったところ人気がありますよね。はい、まあそうですね、下もアンダーもねちゃんと洗ってくれるみたいなね、結構いい洗車機はそういうのもあります。うん、やっぱりその辺も気を使ったらね、結構車って長持ちます。あとそうですね、車、でも車って例えばですよ、まあ80歳、まあ80、まあ70、80歳まで乗るとしましょう。まあ20歳、まあ20歳ぐらいから考えたらね、何台買うと思います、皆さん車って。まあ例えばですよ、15年車乗り続けたとしましょう。まあまあ15年かな、頑張ったら15年普通に乗れますからね。まあ、平均したら多分おそらくね、まあ、新車買ってる人っていうのは割と15年13、4年乗ったりしてると思いますけど、まあおそらく12年、まあ12、3年かな、乗ってるんかな。まあそういう形でね、やった乗った時、じゃあ何台車買うんかっていう話なんですよね。まあ車をね長く持たせばね、寿命を長く持たすことができればね、3、4回ぐらいですか、車買えばね、おそらく80歳ぐらいまで乗れるんじゃないかなと思います。まあ、結局そのぐらいなんですよね、車って。まあそんだけ高い買い物でもありますし、長い付き合いをしないといけない車でもあるんですよね。なので大切に乗っていただきたいしね、ちゃんとあの車に愛情も注いでほしいなと思っております。まあ、ただ単なるね、道具っていう、まあ、移動の道具っていうよりもね、やっぱり車って道具というよりもやっぱりあのそのね、ドライバーをねすごい大切、ね、ドライバーがね大切な時間をね過ごせるところでもあるんですよね、車って。まあ、そういう意味でもね、すごいあの車乗ってる方にとって車ってすごい、車でしか出せないね、部分があると思うんですよ。なのであのやっぱ車ってすごい僕は大切にしてほしいなと思いますし、はい、やっぱりあの長く乗っていただきたいなと思います。はい、まああの車ってやっぱ思い出も作ることもできますし、結構あのね、毎日使って長く使うわけですから、この車の思い出もそうですけど、あの自分のね生活の本当に一部でもあるんですよね。まあそういう意味ではね、やっぱりあのいかに車をね長く持たせるかね、そこも考えてね、車ともお付き合いしてほしいなと思います。はい、まああのね、よく聞かれるのあと燃費、車の燃費、前も話したかな、燃費ね、まあ最近の車燃費すごいいいんですけど、まあ車の燃費を良くしようって思うことを考えたらね、まず空気圧ね、それを空気圧をねちゃんとあった方がいいです。空気圧をちゃんとチェックすればね、なんで空気圧が大切かっていうと、まあね、この1トン近い、まあ1トン近い車をね
地面を走るわけなんですよ、4つのタイヤでね。その空気が少なかったら接地面積が多いですよね。空気がそれなりに入った接地面積が少なくなります。まあ、なのでね、抵抗、摩擦する抵抗がね、やっぱり少ない分燃費は良くなります。なので空気圧は必ずチェックしましょうというのがそこなんですよね。まあ、あとそうですね、まあ、例えば1人、いつも1人乗ってるね、もう1人、2人乗るのと1人乗るのはやっぱり重さが違うんですね。まあ、男性とかでしたら60キロ70キロぐらいの人が乗るね、1人だったらね、70キロで済む、例えば70キロだったら70キロで済みます。2人乗ればね、140キロなんですよね。まあ、それだけでも車が重くなるわけなんですよ。で、重くなるってことはやっぱりその重いやつを動かすわけですから、燃費も下がりますね。まあ、そういうことを考えると、まあ、人が乗ってない、でもトランクには荷物がいつも乗ってる、まあ、それもね、燃費を悪くする部分でもありますね。だから無駄な、荷物は常に乗せないね、空にしとく、そっちの方がいいです。あと、なんていうんですか、やっぱりあれもそうなんです、ガソリンもそうなんですよ。まあ、ガソリンも、まあ、満タン、まあ、もちろん満タンね、入れるのもありかもしれないですけど、ガソリンも満タン、何十、50リッターかな、そのぐらい入るんかな、60リッターかな、まあ、入ります。まあ、満タン入れたら確かにすごい、皆さん20リッター缶持ったことあります？あれ結構重いですよね。ね、あれの3倍ぐらい入ってることになるんですね。ああ、まあ、そうなるとどうですか、結構重いでしょ。それを動かしてることになるんですよね。まあ、だから燃費のことを考えたらね、燃料はちょっと少なめぐらいに入れた方がいいんですけど、まあ、何回もねガソリンスタンドで入れるのめんどくさいなっていうことも考えます。これはね、本人の判断次第です、どういうふうにするか。まあ、あと、まあ、ただガソリンはたまにはやっぱ満タン、たまにはっていうか満タン入れるのも大事です。まあ、なんでかと言いますと、あんまりね常に少なかったらやっぱりガソリンのタンク内がねちょっと錆びくってしまうんですよ。よく水抜き剤ってあるでしょ、ガソリンタンク結構たまに水がねちょっとずつ出るんですよ。まあ、それが満タン常にねカスカス、入れておかなければね結構水で錆びる時もあります。まあ、そういう意味でもね、長期間保管する時はガソリン常にやっぱ満タンにして置いておかないとね、そういう風な目に遭う時もあるので、だから車のことをよく分かってる人はね、あんまり乗らないというかね、ガソリンを満タンにしてね置いたりとかしてあります。まあ、ね、ガソリンも満タン入れたら結構重量になりますんでね、まあ、どういうふうにそこはねお付き合いするかなっていう部分もあります。まあ、それでね燃費をどういうふうにするか、あとね、アクセル、まあ道って結構上下アップダウンもありますよね。うん、下りの部分もあればね、フラットな部分もあれば上りの部分もある、まあ、そういう道を走ってるんですけど、割と走りっぱなしって、常にアクセル踏んでるんですよね。坂でありながらでも下り坂でも結構アクセル踏んでる時多いんですよね。まあ、アクセル踏んでるイコールね、やっぱりガソリンっていうのはエンジンに常にね噴射されてます、送られてます。まあ、その送られてるわけですから、そのアクセルを踏む時間をどれだけ短くすることができるかでね、やっぱり燃費も良くなりますね。アクセルを踏んでる時間が短ければもちろん燃費は良くなります。あと踏んでる踏み込み具合ですね、そうなります。まあ、例えばね、あ、前の信号が、あ、もう赤だなって思った場合にね、どの時点でね、アクセルをオフにするか戻すかね、もうある程度スピード出てる、じゃあ赤になった、予測してもアクセルを戻しとく、ほんならもうやっぱスピード乗ってますから惰性できますよね。まあ、そういうふうにすればアクセルを戻してるわけですから、エンジンブレーキかけながらブー自然に止まっていく。まあ、これをギリギリまでアクセルを踏んでて、あ、止まらないといけないってギリギリになってアクセルを戻してブレーキで止める。まあ、ブレーキで止めるイコール今度ブレーキ臭、ブレーキのパッドもね減るわけなんでね、
そういうのも考えてね、運転したらね、結構車に対して優しい運転もできるんじゃないかなと思います。はい、まあ、そういう細かいこともね、考えながらね、運転していけばね、燃費もね、よくすることもできますし、車も長く持たすこともできます。なのでね、皆さんもね、ちょっとその辺も考えてね、大切な車とね、いい日を過ごせるようにしてください。本当にね、車って長く持たすことできるんでね、常に意識してね、その辺を車とお付き合いしてください。はい、またね、いろんな情報を流していきたいと思います。本日のボスタイムいかがでしたでしょうか。それではお時間となりましたので、また来週。バイ。